切るぞ！血を吸うんだ！ チアルピエリア！
ちら。燃えろ。燃えろ。おいちゃん、一緒に行こう。
切り裂かれ全体飛べ。食事の時間だ。ハッセイ。ハッセイ。ハッと食事の時間だ。ふっ。ハッと。ハッセイ。ハッ飛べ。ふっ。ふっセイ。ハッ落ちろ。吸っていいぞ。GRP エリア。GRP エリア。
ララージョちゃん。ほら、お客様が来たようですよ。待って。ヨルドに血を奉納する？力が満ちてくる。エージェントアーナス、今日は、うん、カムアーナス、あなたはどうって言われても大きな剣だなとしか。そうですか。あれ、期待外れだった。教皇庁は魔剣ヨルドについても研究を進めてきたのですが、すなわち魔剣ヨルドは夜のあの魔剣が。ここは夢世界です。ここにある存在は全て現実の世界で本体が眠りにつき、この私も精神体です。ですから魔剣ヨルドの本体もこれほど青い血を吸収した。見つからなかったのか、この血。夜の金エージェントアーナス、あなたの意見を聞かせてください。この魔剣をどうするべきか。この魔剣が夜の君の一部だったとしても、今まで通り維持する。青い血を下手に分散させるより魔剣に集めて管理する。確かに。ですが神聖女の。え、もしそうか。でも時間ですね、エージェン。大丈夫なの？そのために選ば。それに魔剣ヨルド、マンヨル、それWe'll be right back.
ほら、お客さん、ま、ヨルドに血を奉納する？力が満ちてくる。エージェントアーナス。うん、アーナス。どう？そうだ。あれ？強行すな。あの、ここはこのはですか？これを見つからこの地夜の。エージェントアーナス。あなたの魔剣が夜の君の一部だって。魔剣ヨルドを破棄するとなると、一つ問題。今まで魔剣に捧げていた。青い血はどこに処理するべき？それは本気ですか？もしリュリエティスが心を変えず聖女の役目を務めるつもりなら、夜の君の一部かもしれない魔剣をこれ以上育て、私ができることなら。時間ですね。Thank you.
エージェントアーナス、あなたの考えは分かりました。大丈夫なの？そのために選ばれた身ですから。闇に落ちないことについては、それに魔剣ヨルドは夜に有効だと伝えられています。万が一夜の君と戦うことになった場合。夜との戦いか。それでは。浄化開始。
りで狩りの時間。
チアルピエリア。ハッテンタン、ハッホッ、ヘッテンタン、落ちろ、ハッテン。この依り代でいいの？あく、この名しゃ、この依り代でいいの？アクチュアライズ完了。
浄化カリノ、カリノと一緒に行こう。さあ、
venir do Ferma? Jokak. Isso, oi, oi, oi. Ha, to, ha, keiryu. Hit, ten, ten. Hit, ten, ten. Tobe. Ha, ten, ten. なかなかやるね。 食事の時間だ。 吸っていいぞ。 ジアルフィエリア。 ジアルフィエリア。 食事の時間だ。 血をすすれ。 吸っていいぞ。
チアルフィエリア。大丈夫、任せといて。ここはようやくこの時が。久しぶりね、エージェントアーナス。私が教皇長の教皇さん。今から数百年前、国際関係を犠牲になるのはいつも民衆です。血筋や思想の違いで人は簡単に誰かを憎み、当時聖職についていた私は戦場に転がる数えきれぬ死体の中で気づきました。教皇さん、そこ、私そう、私が新たな夜の君。私がナロコス、あ、さすが、見てこの肉女、肉体だから。でもリリーティ今もこの地上のどこかで孤児たちが青き血。リリーティス、あなたならそれを止められるのよ。第二アーナスの、あなたはアーナスを守るために自分が嫌われることすら厭わなかった。アーナスを思う心を夢、その優しい心ならきっとこのお願い。リリーティス、私と犠牲になりたきゃなればいい。戦いを止めたきゃ止めればいい。だけどそれはそう思った当事者がやればいいことだ。世界のために犠牲になる必要はない。リュリーティスも、そしてあんたもだ。夜との戦いも列強国の戦も誰か一人に押し付けるなんて間違ってる。この世界は、この世界に生を受けたそれぞれが背負うべきものだ。それが生きるってことだろう。アーナス、リュリーティス、下がって。この人から夜の君の血を吸い上げる。私の存在は世界の意志。私を倒せると言うなら倒してみればいい。は、終わらせてやるさ、この歪んだ世界。
あっ、ユリ、うわ、な、待て。あ、
さ。じゃあな、嬢ちゃん、俺様に会いたくなったらいつでも来な。
チアルピエリア
上カルゴ一消化発展タン発展タン止め発展うっそ油断して食事の発展タン押せよ発展タン止め発展タン止め発展タン止め血をすするナイスイエルヤペシルエル発展タン押せよ発展タン発展タン押せよ発展タン止めシルエルヤペなかなかやるね行っていいぞフッテンタン落ちろフッテンタンほっかけるフッテンタン飛べフッテンタン飛べフッテン血を吸うんだアンパンフッバンテンフッテンタン全体落ちろ血を吸うんだフッシアルフィエリアエイル
の時間だ。Hot, hot, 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 hot
血アルフィエリア、血を吸うんだ。
落ちろ。切り裂く。フッテンタン生きた。ハッテンクラム。ハッテンタン飛べ。吸っていいぞ。吸っていいぞ。召喚。なかなかやる。ハッテンタン飛べ。フッテンタン生きた。強すぎる。ハッテンタン飛べ。フッテンタン落ちろ。強すぎる。見えるよ。
ああ、どうしたの？こら、喧嘩するなら外。お前もだ。そんな声で泣いてもダメ。このホテルは支配人とリュリーティスが働く。とにかくここはみんなの居場所だ。このホテルに邪妖との戦いを持ち込むのは許さない。猫ちゃん、こっちに来て。ミルクをあげる。リュウリュウ、邪妖と戦うたびに逃げ。確かにこのホテルは支配人や教授やロイドさん、ここはあなたたちの居場所でもあるの。私たちの。リュリーティス城の言う通りだ。今さら水臭いこと言うな。宿泊名簿にお名前を書かれた時点でお客様は家族も同然ですから。そうですよ。私の脳内ではアーナスさんは常時。それは遠慮する。なぜ？このホテルはあなたや猫ちゃんの居場所でもあるのよ。誰も追い出したりなんかしないわ。困っているならなおさらよ。リュリーティス、お前これを届けに。ジョーちゃんが今まで暮らしてたところが俺たち相手に遠慮。さっきの邪妖たち本気モードでした。黒猫のことがよっぽど気に入らなかった。さてどっちでしょうね。すっごい飲んでる。指令書が2通と気になりますね。緊急にこの手紙を書いている。お前の血を狙っている連中がいる。それでこっち。緊急にこの手紙を書いている。夜へと通じる鍵が手に入った。今から。あれ、そりゃバカで。どっちかが本物でどちらかが偽。アーネス、もうズバリ一通目が罠だな。ジョーちゃんの動きを封じといて、その鍵とやらを。ズバリ2通目が罠でしょう。さっきの邪妖たちの動きを見ればわかる。外に危険なことがあるんですよ。
むむ。教授とロイドさんってそっくりなのに意見が。こんなのと一緒にしないでください。外野の雑音は気にせず、お嬢様が決めるのが一番です。こういう時は直感に従うようにしてる。二通目をし。先生。ちくしょう。持ってけ、ドラマを。かけてるし。それじゃあその場所に鍵ってのが気になる。それに私のブラザーなら私に動くなと言っても無駄なのはよくよく知ってるはずだ。気をつけてね。うん。いや、気を。浄化か。ちょっと一人おいで。さて、来ては見たものの、どうするかな。案内してくれるって？よし。なるほど、お前たちが二通の指令書に絡んでいた。
何がおか…待っていましたよ、エージェントは。ヨルドの巫女。お前、何甘えてるんだか。私を呼び出したのはここに来させるためだったのね。ご覧なさい、妖力がみなぎってる。いや違う、試してみましょう。アーネス、魔剣を呼んでください。やってみ。ヨルドに血を奉納する。これでよしっと。我が血のもとに命ずる魔剣ヨルドよ、我が手にこ。冷たくて温かい。魔剣ヨルドの依り代のようですね。なるほど、こういう。何一人で分かっちゃってるのさ。つまり魔剣ヨルドは私を。地上に飛散した青い血は元は夜の君が流したものです。エージェント、アーネス、アーネス、あなたはその手にある夜の力を夜に。こいつを扱うのは厳しそうだけど、まあやってみるさ。あなたを知る。時間みたいだね。魔剣ヨルドが鍵となり、あなたに宿る青い血の力を解放します。期待していますよ。うん。
これまでの聖騎士は皆魂を夜に蝕まれ闇に落ちました。エージェントアーネス、あなたは彼らの二の舞にならぬように。お帰りなさいませ、お嬢様。リュリーティス様なら。支配人。魔剣ヨルドを目覚めさせたのですか。魔剣ヨルドは純血の妖魔たちにも有効と言われています。必ずやお嬢様の助け。魔剣を手にした時、ちっとも嫌な感じがしなかった。春の雨みたいに優しくて。それで。こんなのおかしい。お嬢様、時々自分で自分が分からなく、人間じゃないのか。初めてお目に信じる。支配。さあ、温かい。でも来な。
浄化開始。ヨルドの力切り裂く。ヨルドの力切り裂く。ヨルドの力ヨルドの地下剣さあ剣ヨルドの容赦はさあ踊ろうか彼の追い出し召喚キリタヨルドの力チアルフィエリアだけ。
さあ中央食事の時間だ。で、ヒヨルドの真の力、その身で味わえ。で、ハッタッと、で、ハッタッとりゃ。で、ハッタッとりゃ。そのでハッピー。ダーリが決め。血を吸うんだ。
脱する。ライエンデューテイス。
だ。リエルやって。
ERP エリア。さじゃThank you.
上カルの初回の時間だ。食事の時間だ。
油断したくて。食事の時間だ。シアルフィエリア。吸っていいぞ。
まだだ。停止。パッカー捕まえた。停止。パッカー捕まえた。つない。停止。パッカー吸っていいぞ。燃え
ていいぞ。でパンサー捕まえた。うまい。食事の時間で。パンサー夜だ。いいね。パンサー食事の時間だ。でパンサー捕まえた。でパンサー砕けつけ。血をすすれ剣ヨルドの力さ、じゃあな。ほら、お客様が来たようですよ。
待っていました。ヨルドに血を奉納する？これでイワシット。エージェントアーネス、あなたがその剣を、そのことか。この剣が目覚めた日のことは、昨日のもっと早く、この剣を具象化できれば、助けられる命もあった。物事に遅すぎるという、その剣は今、あなたと聖女と、そしてヨルドの巫女。時間ですね。物事に遅すぎるということはないか。いいね。自分を信じ続けなければ運命を呪うばかり。浄化開始。ミストカーリー、ミストニコン。デイ、ハッ。デイ、ハッ。さあ、捕まえた。デッドリーグ。聞いてました。デイ、ハッ。さあ、ヨルド。吸っていいぞ。アルフィエリア